嘘だろ。ピアノの前で一呼吸置き、導かれるように指で鍵盤をなぞる。すると、その場にいた音大生たちは息を飲んだ。一緒に働いている同僚も何気なく立ち寄ったお客さんも。みんな俺の演奏に耳を傾けている。俺はもう怖くはなかった。自分の過去も、そして今も。俺の名前は大原歩。楽器屋で働いている。俺の担当はピアノで、試し弾きをするお客さんにそのピアノの良さを伝えるのが主な仕事だ。しかし、売れるのはお手軽価格な電子ピアノばかり。はあ、早くこのグランドピアノに導かれる人が現れてほしい。そんなことを考えながら、俺は今日も接客する毎日だ。俺は昔からクラシックを聴くのが大好きだった。そして何より、ピアノを弾く人が大好きだった。ピアニストの指はすっとして長く、まるでバレエでも踊っているかのように指が優雅に動く。そして、ピアニストならではの凛とした佇まいも好きだ。そんな彼らがステージでピアノを弾く姿を想像するだけで胸が熱くなる。奏でる音に抱えている不安も孤独もすべてが消えてゆく。そんな気持ちにさせられるのだ。そういうわけで俺は心からピアノを愛しているってわけ。じゃあ、お疲れ。また明日。同じフロアを担当している竹林くんも大のピアノ好きで話が合う。竹林くんはどちらかといえばピアノ本体が大好き。去年の夏には超有名音楽家が実際に使用していたと言われるピアノをわざわざ海外まで聴きに行ったほどだ。大原くんもそんなにピアノが好きなら弾いてみればいいじゃない。竹林くんはそう言うが、俺には深いわけがあり、ピアノを弾くことができない。その過去は、まだ、竹林くんには話せていないのだ。今日は俺を訪ねて来客が来ていた。だからさ、1分でいいの。1分でもいいから。幼馴染の間野優子は、俺の家に来るなり両手を合わせて懇願している。彼女は昔から強引な性格で、俺にいつも無理難題なことを押し付けてくるのだ。今日ここにやってきたのは、あるお願いがあるかららしい。何度も言うけど、俺はもう弾く気はないよ。へえ、でも他にピアノ弾ける人、周りにいないのよ。幼馴染のお願いだと思ってさ、引き受けてちょうだいよ。つまり彼女は、俺にどうしてもピアノを弾いてほしいらしい。横で話を聞いていた竹林くんも、ノリノリで彼女の話を聞いている。大原くん、ピアノ弾けるなんて初耳だよ。僕もぜひ聞いてみたいな。目を輝かせて言う竹林くんになぜか優子が得意げだ。そうでしょ？だって彼は実はね。優子がそう口を開いたとき、店にゾロゾロとお客さんが入ってきた。賑やかしいその声の方を見ると、それはエリート音大の制服を着た青年たちだった。彼らは店に並んだピアノを眺めながらこんなことを言う。しょぼいピアノばっかだな。おそらく彼らはどこかで演奏会をしてきた帰りだろう。楽器を背負っている子もいる。しばらく様子を見ていると、どうやら自分たちが触れている楽器とはランクが違いすぎると嘆いているようだった。エリート音大ともなれば、相当の金持ちの子しか通えないだろうから、こういった一般店にあるものでは確かに、差は歴然かもしれない。お前、弾いてみろよ。と、一人の青年が促す声が聞こえた。背中を押された青年は、うん。と、歯切れの悪い様子でピアノの前に座る。そうして始まった演奏は、
悪くはないがまだ硬さが残っている。そんな印象だった。楽譜進行にまだ自信がないのだろう。一つ一つを間違えないように気を張っている。それでも、彼の演奏は俺の心を躍らせた。彼の隣で演奏する自分を少しだけ想像してしまうほどに。やっぱお前すげえじゃん。首席入学なだけあるな。演奏が終わると彼のほっとした様子が垣間見えた。かつてピアノを弾いていた俺にもわかる。親しい人間の評価こそまるで自分を丸ごと採点されているみたいでむずがゆいのだ。そんな風に見守っていた俺に気がついたのか、青年たちは不意に声をかけてくる。次、店員、ピアノ弾いてみて。おいよせって、ただの店員挑発すんなよ。ゲラゲラと笑い合う青年に俺はため息をつく。竹林くんはというと、小声で嫌な奴らだ、とつぶやいている。そんな俺たちの態度に苛立ったのか、青年の一人がこんなことを言い出した。おっさんさ、もし俺たちが感動するような演奏ができたら、この店で一番高いピアノ買ってやってもいいよ。と。最悪な挑発だな、と俺はさらにため息をつく。バカバカしい。君たちから見れば、このピアノはしょぼいのかもしれないが、ピアノだって、演奏者だって、運命の相手が来るのを待ち望んでいる。ないがしろに連れて行って良いわけではないのだ。どうすんの、おっさん。にじり寄ってくる青年に俺が一歩下がっていると、そこに優子が割り込んでくる。しょうもないことするのやめなさい。なんだよおばさん。おばさんって失礼しちゃうわね。あんたたちエリートだかなんだか知らないけど、ろくな演奏家になれないわよ。すると青年たちは腹を抱えて笑った。ろくな演奏家？素人が俺たちを評価するなよ。完全に見下された雰囲気の中、それでも優子はまっすぐと彼らを見つめている。まあ、どうせおっさんの演奏を聞いたところで時間の無駄か。待てよ。歩む？気がつけば、俺はピアノの椅子に手をかけていた。ちょっと、大丈夫なの？無理することないわよ。こいつらの言うことなんて。自分でもわけがわからないほどに熱く燃えていた。そう。俺は怒っていたのだ。ピアノをバカにされたことが腹立たしく、俺は俺の指でこのピアノを救わなければならない。そんな気になっていた。このままじゃ、かわいそうじゃないか。ここにいるピアノたちが。俺は青年たちに向かって、こう告げる。さっきの話だけど、あ？俺の演奏で仮に君たちが感動したとしても、ピアノは買わなくていい。むしろ、買ってほしくない。その代わり、金輪際誰かを見下すような態度を取るな。もし君たちが本気で音楽とこれからも向き合っていくならね。俺の言葉に彼らはゲラゲラと笑い出す。何言ってんだよ。寝言は寝て言え。まあいいぜ。約束してやるよ。そんな彼らの言葉を聞くと、俺はピアノの前で息を整える。心臓の脈打つ速さは恐れを表しているのだろうか。いや、違う。もうずいぶん前になるけれど、演奏をする前は必ず今みたいに心臓がリズムを刻んでいた。そう。俺は、あの頃楽しんでいたんだ。俺はかつてピアノコンクールを総なめする神童と呼ばれていた。一般家庭に生まれた俺にとって、ピアノの才能が特筆したのは奇跡にも近い。なぜなら、コンクールの上位陣は決まってお金持ちの子供や両親、
もしくは親のどちらかがプロのピアニストなど環境が整っていたからだ。かたや俺は近所の父の知り合いの家で軽くピアノを習っていた程度。おそらく俺がそこまでピアノの腕が上達したのは、その時の先生、滝本先生のおかげだろう。初めて滝本先生のピアノを聴いた時、俺は体中に衝撃が走った。ただ授業で使うだけのつまらないピアノをこんなにも楽しむことができるという新しい出会い。当時、ピアノなんてのは音楽の授業くらいでしか聞いたことがなかったから、様々な音楽を楽しそうに奏でる滝本先生がとても印象的だったのだ。それに、滝本先生が真っ白な髪の毛を揺らしながら弾くその姿が面白くて仕方がなかった。その日以来、土曜日になると滝本先生の家に押しかけて、朝から晩までピアノを弾かせてもらった。良いピアニストになるよ、歩は。滝本先生のその言葉はまるで魔法だった。そして、先生の勧めで受けてみたコンクールで、俺はあれよあれよと優勝。表彰台に上がった俺の服装は、他の子に比べるとラフな装いで、場違い感が強かったっけ。今でもあの時の写真を見ると笑ってしまう。母も父もまさか自分の息子が優勝するなど思いもしなかったのだろう。だって二人は楽譜もろくに読めないし、音楽にめっぽう弱いから。俺が中学生になった頃、海外からオファーがあった。地元の小さなコンサートでのゲスト出演だ。さすがにこれには両親も舞い上がり、自分の息子は本当にプロに、それもかなりの才能を持った絶対的なピアニストになると確信を抱いた。俺自身もきっとそうなると信じていた。滝本先生の言葉を信じ、自分の指に導かれるままに演奏すればきっとうまくいく。俺にとってピアノは人生だった。そう。高校2年生のあの日までは。あの日、俺は全国でも有数のコンクールに出場した。これに入賞すれば世界ツアーが約束される。絶対に手にしたいと意気込んでいた俺を高熱が襲った。朝から頭が重たく、指を動かすのも精一杯だった。前にも体調が優れない時があった。そんな日でもステージに上がれば嘘のように体が軽くなり、その瞬間、自分の体調が悪いことを忘れられたのだ。だから俺は自分の体調をないがしろにしてコンクールに無理やり出場。しかし、今回はそうはいかなかった。スタートこそ完璧な走り出しだったにもかかわらず、突然音が止まった。次はどの音だったか。一つ試しに押す。違う。これも違う。どれも違う。汗ばんだ顔を上げると、しらけた観客が目に入った。天才ピアニスト少年の転落人生という見出しが頭をよぎる。自分の才能にあぐらをかいた少年は、この時、挫折を味わったのだ。以来、ピアノの演奏を試みると、あの瞬間の観客の顔がフラッシュバックするようになった。まだピアノに対する愛しさは残っているが、もう弾くことはできない。だけど、少しでも音楽に関わる仕事がしたいと思った俺は、こうして楽器屋に就職したのだ。そんな俺の経歴を知っている優子は、こうして時々この店を訪れるってわけだ。天才ピアニスト少年と謳われていたあなたの天職が楽器屋なわけない。未だに誰もがあなたの復活を待っているわ。私、また歩のピアノが聴ける日をずっと待ってるから。いつも断る俺に、いつも彼女はそう言い残して帰っていく。そして今、俺は
ピアノの前で小さく息を整えている。意を決して、ゆっくりと鍵盤に指を置いた。ドビュッシー、月の光。あの日、コンクールで自分が最後まで弾くことのできなかった曲だ。思うがままに音に身を委ねる。俺は今、音の旋律の中を泳いでいる。かつて夢見た安らぎ、広大な夜空は誰の手にも入らない。だけど、俺たちを包んでくれる。優しい夜。不安はすべて置いて、今は溢れる感情を思うがままに放つ。いつの間にか最後の一音になった。あの日、最後までわからなかった音はどれだったのだろう。そんなことを考えながら、俺の数十年ぶりのピアノ演奏は終わった。結局、こうして俺は再び導かれてしまったのだ。まばらに拍手が聞こえてくると、いつの間にか大きな歓声も混じった。いつの間にか店内には人が溢れており、その中には涙を流している人もいた。おっさんなんて呼んで悪かったよ。あんた、もしかしてプロの人？青年たちはすっかり態度を改めて俺にそう尋ねる。挫折した人間だ。そっか。いろいろあるんだな、人生って。そうしんみりと返した青年たちの目には涙が溢れていた。あれ、おかしいな。なんで俺、泣いているんだろう。俺がハンカチを手渡すと、青年はこう続ける。初めて才能ってやつを見た気がするよ。今までいい演奏会や腕のいいピアニストを5万と見てきたけど、天性の才能ってやつがあるって思い知らされた。本当に素晴らしい演奏だった。褒めすぎだと謙遜しながら俺は青年にこう返す。たとえ才能があったとしても、そこに努力を重ねないと意味がない。俺はそれをしてこなかった。だから今はしがない楽器屋の店員だ。君だって今必死に磨いているんだろう。努力は必ず君を輝かせる。時に努力は裏切る時もあるけれど、でも必ず重ねた道はどこかにつながっているよ。俺の言葉になんだか青年は晴れやかな表情をしている。きっと青年たちも自分の才能に問いかけながらもがき苦しんでいるのだろう。今日は本当に素晴らしい演奏をありがとうございました。また来てもいいですか？そこにはもう先ほどの横柄な青年たちはいなかった。あれから俺は楽器屋の給料を貯めて音大生たちの前で演奏したピアノを購入した。狭い部屋の中に置くピアノはかなり迫力があり、滝本先生の家の広さを実感する。先生、俺、結局戻ってきちゃいました。一人そうつぶやいて、俺は今は亡き滝本先生のことを思い出す。かつて夢見た少年は、もう50近いおじさんになった。もう滝本先生に演奏を聴かせることはできないが、天国までこの音が届いてくれるよう祈りを込めた。挫折を味わった日、普通の人生を生きると決めた朝、両親は俺以上に胸を痛めたに違いない。父さん、母さん、ごめん。あの時逃げてしまって。もし、あの時どうにかして立ち直っていれば、俺はプロのピアニストになり、世界を巡っていたのだろうか。
過去を思い返せば違ったはずの未来が恋しくなる。それでも、このピアノさえあれば俺は幸せに生きていける。なんだかそう思えるのだ。あゆむさん、ご飯の時間ですよ。ゆうこがそう言いながら部屋に入ってきた。実は、あの日、ピアノを弾いたとき、演奏を涙ながらに見守っていたゆうこに、俺はプロポーズしたんだ。お互いに独身で、自由気ままに生きてきた俺たち。いい年して、なんて言われそうだけど、ようやくお互い素直になれたような気がする。不器用な自分をいつもそばで見守ってくれていた彼女は、今日も俺の隣で演奏を聴いてくれている。そうだ、竹林さんから手紙が届いているわよ。今はパリにいるんですって。そう。実は人生が変わり始めたのは俺だけじゃなかった。かねてから海外に行きたいと話していた竹林くんは夢を追いかけ始めたのだ。俺、本当はピアノの調律師になりたいって思ってて、知り合いのつてで海外に行きたいと思います。そしてまた、大原くんのピアノを聴きに戻りますから。正直、楽器店に彼の笑顔がないのは寂しい。だけど、夢を追いかけ始めた竹本くんの決意を俺は心から応援したい。手紙には元気そうにピアノの前でピースをしている竹本くんの写真が同封されていた。彼が悪戦苦闘している姿を浮かべながら、俺は鍵盤に指を滑らす。もう、ご飯だって言ったのに。これじゃ、しばらく食べれないじゃない。満足したら降りてきてよね。リズムに乗りながら、優子の言葉に俺はうなずいた。時には、朝から晩まで、体に流れるメロディーをピアノに乗せることがある。何時間演奏したって疲れは感じないし、むしろ食事をとるのも惜しいと思うほどだ。そういえば、あれから俺は時々演奏の依頼を受けるようになった。介護施設やレストラン、時には結婚式場、なんてところもある。プログラムに沿って演奏する時もあれば、簡単で懐かしい曲からクラシックまでリクエストを聞き、即興で演奏することも。俺がピアノを弾き終わった後の惜しみない拍手と笑顔。それを目の当たりにすると、心からこう思うのだ。間違いなく、俺はこの人生でよかった、と。世の中には、もっとたくさんの観客に囲まれ、スポットライトを浴びるピアニストもいる。だけど、これが俺のピアニストとしての人生だ。両手に抱えきれないほどの幸せがあふれる毎日。ささやかな日常に彩りを与えてくれるピアノと、これからも音楽を奏でるであろう。命が尽きる、その時まで。大原さん、アンコール、もう一曲お願い。ああ、いいよ。そして俺は椅子に座り直し、ゆっくりと鍵盤に指を滑らせるのだった。